あなたか。ごめん、お店勝手に使わせてもらっちゃった。ええ、どうしたの？何か聞くことがあったんじゃないの？いや。そう。関西に帰るのか？ええ。あんなことがあったばかりだから、ママのことが心配なの。大阪までは一緒に帰ってあげたいの。ああ、そうした方がいい。なんか大変な時に逃げ出すみたいで悪いわね。いや、こっちのことは心配するな。そうね、もうあなたの身辺保護も必要ないみたいだしね。やだ、ごめんなさい。お前、怖いの。え？これ以上事件のことを調べるのが初めて。そう思った。あれだけ知りたかった私の過去、どんな事実でも受け入れられると思ってた。でも あなたの言った通りよね。やっぱり辛くなっちゃった。でももうやるしかないのよね。大丈夫だよ。え？どんな結果であろうと、俺が全てを受け止めてやる。何があっても帰ってこい、この町に。うん、分かった。